命は戻らぬ。だが…そう。世界の守護など笑止千万。愛する者一人をかばうことすら叶わぬぞ。てめえ。6話のシリーズでも屈指の素晴らしいシーンを撮っていただいて本当に感謝しております。この場面で老夫妖の怒りは頂点に達するわけですが、やはりこう非常に愛情の気持ちを抱いていたムステンメイが大怪我をするというのもありますし、こう母親に重ねていた部分はかなり多々あったと思うんですけれども、彼の中でそれこそもう母親がもしも目が見えていればああいう非業の死を遂げることはなかったわけで、愛しき歌声、母上、危ない。母上。まさに母と同じようにこう失明するという形の怪我をしたというのがローにとっては大きなショックになりますね。このタイミングでローの生涯最も大きな怒りが炸裂した形になったと思います。貴様よくも。タイミングを同じくして落雷が勝負を決めるきっかけになるわけですけれども、これも実のところ偶然ではなくですね、ローの怒りによって解き放たれた潜在能力が招いた現象なんですね。まだこの時点ではロー自身も、自覚はないんですけれども、彼がもう本当に感情のままに持てる力を全て解き放った時には火星冥光すらひるまするほどの現象が巻き起こされるというある種の伏線でもあります。まあ火星冥光も一瞬隙は突かれるわけですけれども、落雷すら彼が操る力場の前ではこう肌に届くことなく、まあ結果的には老夫妖たち一行を逃がすことになってしまいますけれども、この段階の戦いでは一切のダメージを与えることもなく終わってしまったという形で、娼婦官たちにとっては苦い敗北の記憶になってしまったかと思いますね。